本日は朝倉未来選手が CEO を務めるブレイキングダウンが大会会場費未払いの末訴訟問題が生じていますので、そちらについてまとめていきます。裁判情報をツイートする地裁でひっそり氏は5月11日ツイッターにて、ブレイキングダウン会場使用料未払い、請求価格は769万3480円、5月10日10時30分会場使用料等請求事件、原告住友不動産ベルサイユ株式会社、被告ブレイキングダウン株式会社、2022年8月25日申し込み書で原告と被告との間で渋谷区東 1-2-20 渋谷ファーストタワー B1 と 2F のベルサイユ渋谷ファーストの使用料契約を結び、2022年11月30日の0時から24時、9時から21時を使用日とした契約日に格闘技イベントの利用を目的とした。被告は2022年11月2日から3日にかけてイベントを開催し使用した。本件契約の使用料金は808万5000円は被告が原告に支払っている。被告の原告に対する不払いはここからとなる。2022年10月31日に作成した変更申込書において追加使用分として、2022年11月2日の12時から24時、2022年11月3日の5時から9時の使用契約を行った。本件の追加使用料金869万3458円が不払いとなっている。各申込書の事務局担当は板垣優吾氏、入場は招待客のみ、座席300、入場料は20万円。本件争いのうち訴訟委任状が5年5月9日に作成され、ブレイキングダウン株式会社の代表者名に朝倉未来氏の名前が記載されている。本件不払いの結果訴訟に至った。5年5月9日付に被告は代表者朝倉未来氏名で期日変更申込書を裁判所に提出しているなどとツイートし、ブレイキングダウン6での会場費が未払いとなり、ブレイキングダウン株式会社が訴えられていると衝撃のツイートを行っております。この衝撃すぎるツイートに対してファンの中では、ユーゴが代表の時のやつ、ミクルが代表の時のやつなん、ミクルなら800万ぐらいすぐ出せるやろ、今年いっぱいでブレイキングダウンなくなりそう、前代表のユーゴ時代の問題みたい、これも代表交代の理由になってそう、それなのに朝倉未来のせいみたいにされててかわいそう、朝倉未来云々よりユーゴが問題起こしすぎなんだよな、何件か裁判抱えてるよね、など様々な意見が飛び交い物議を醸しております。注目の集まるブレイキングダウンの今後の行方はどうなるでしょうか。本日もご視聴ありがとうございました。